that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on me. I'm in. Testing for the potion. You jumped out. もう自体はうちじゃないかという感じになっております。旅する勝間岳、どうも、こうすけです。今日はですね、久々にキャンプに来ておりまして、こちらはですね、モトスコキャンプ場でございます。アメリカのね、こっちか、アメリカのキャンピングトレーラーを引っ張りまして、後ろも見えてるんですけど、パンダですね、小枝さんたちと、あと縄さんと、シケートピックスさんと一緒にこちらに来ております。何をやるかと言いますと、モトスコでサップをね、今日はやります。サップを買いました。私始めます、サップ始めます。今までカヌーもやってたんですけどね、サップをやっていきたいなと思います。で、こちらのですね、モトスコキャンプ場も僕初めて宿泊するんですけれども、本当にね、フリーサイトで自由で、なんとね、朝8時から入れるということで、結構お値段もね、安いんですよ。3500円で、ゴミ処理もしてくれるという場所でございます。ただですね、ちょっといろいろGoogle とかで見ると、無法地帯だとか、マナーの悪いお客さんが結構いらっしゃるとか、まあ全員が全員ね、そういうわけじゃないんですけれども、ちょっとね、その無法地帯っぷりがね、どんな感じなのかというところですね、今日は見ていけたら嬉しいかなと思います。最後までご視聴ください。よろしくお願いします。旅する勝間岳、おはようございます。おはようございます。こちらがサップ。サップ、そうです。みんなやっぱバック付きなんですね。僕もバック付いてたんですけど。バック付きですね。はい、ちょっとこできるように、いろいろ教えてください。はい、よろしくお願いいたします。教えてみましょう。なんか無法地帯だということで、ここそうですね、ここは無法地帯ではなく自由度が高い。自由度が高い、さすがですね、今しちょっとそういう感じになったら、すぐにカメラを回したいなということで。完璧でございます、はい、ちなみにそういう経験は、経験ですか、はい、自由度なんですか。自由度のもう自由なんです、本当に楽しみにしてます。おはようございます。おはようございます。はい、おはようございます。はい、おはようございます。ピック、はい、おはようございます。え、これ何や、蜜の茶。え、蜜のどういうの。皆さん、はい、今日よろしくお願いします。新作のビールです。ありがとうございます。今日、サプロ先生です。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。小木さん、はい、新作ビールです。あ、いいんですか。シケートビックスの小木さんです。はい、遠路はるばるようこそいらっしゃいました。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、受付完了いたしました。3500円、3000円ですね。で、タープで出すと500円ということで、めちゃくちゃ安いです。そんで、ゴミ袋もね、ついてきて、瓶缶、ペットボトル、燃えるゴミ、すべて捨てられるということでございます。旅する勝間岳、サップ買いたてでございます。そのまま持ってきました。かっこいいじゃないですか、これ。かっこいい、ちょっと最後の加圧が必要なんで、はい、それちょっとどれか開くの待つか、こっちですね。はい、これでいい。はい、で、辛くなってきたらシングルに切り替える。あ、そういうことですね。もう引く力が、メーターが何も動かないですけど、まだまだです。あ、そんなもんなんですね。まだまだ 1PSI もいってないっていう。はい、今ですね、15PSI まで入れなきゃいけない。
まだ 1PSI。 きつ。まだ3分の1。3分の1。辛いっす。これ辛い。僕もうこれ断念いたしました。 10PSI から上がりません。これだともうサップをやらなくなってしまうということで、小枝さんがねとんでもないいいものを持ってました。はい、これは買った方がいいですね。買った方がいいです、ね、これをやればサップが続けられる。確かに絶対に必要です。これ文明の利器ってのは必要ですね。そうです ね, そうですね。もうポヨンポヨンです。パパ、お魚しかいないよ。お魚しかいないよパパ。お魚しかいない。はい、無事終わりましたので、最後はですね、これフィンをつけて終了するのか。そうです。結構軽いんだ。軽いです、軽いです。なんか折れ。 OK かな。 OK です。はい、完成いたしました。なかなか大変なんだろうと。ありがとうございます。皆さんのお力を借りまして完成しました。ありがとうございます。旅する勝間岳。はい、それでは準備がね完了いたしまして、はい、今小枝さんの、トレーラーの中に僕のね鍵をちゃんと入れたんで。そうです、はい、僕がなくすということは絶対に僕はなくせません、はい、いいです。小枝さんがなくしたらもう本望なんで。自分でなくしたら悔しいですけど、小枝さんがなくしたらもうなんかしょうがないなっていうふうに思えるかなと、はい、信頼に応えたいと思います。じゃあ行きましょう。はい、それでは無事に入水いたしました。今ですね、こう湖の上に浮かんでおります。なかなかいい感じですよ。これ立たなくてもいいということでね、スタンドアップパドルなんですけれども、まずは立たずに、いきなり立ってナリちゃん落としちゃったら大変なことになりますから。ナリちゃんこれね、下冷たいよ。水めちゃくちゃ冷たいからね。でもなんか安全運転でいきたいと思います。偶然にもドドミ家がドドミさんだけちょっと沈んでるっていう。違います。空気圧が甘い。到着。こちらはですね、ジャンプポイントということで、クリフジャンプでございますね。行ってみましょう。こんな感じです。全然伝わらないね。行きます。行った。せーの。うえー帰ってきたんですけど、メガネをしてないということでね、飛び込みのところに忘れてしまったので、もう一往復行ってきます。やっちまいました。はい、先ほどのジャンプのところにね到着したんですけども、ポツンと置いてありました。無事に見つかりました。よかったです。20分ぐらいですね。長い。旅する勝間岳。はい、お昼はボンカレー、ボンカレーじゃない、お昼はカップラーメンとボンカレーで男旅やります。これここインバーターついておりますので、ガンガン使えます。しかもアメリカンの電子レンジじゃなく日本製なので、いい感じです。あ、すごい、全部今2膳炊いたんですけど 100% ですね。やれるわこの人。これどうやって取る。
これどうやって取るっすか、これ。熱そう。前回ボナンザさんの感謝祭でいただいたビーフカレーでございます。ありがたくいただきたいと思います。ありがとうございます。熱いぞこれ。うわすごっ。うわ肉でかうまそう。皿でかうまそう。じゃすいません、ちょっとスーパードライ直さんにいただきます。クラフトビールね、僕大量に持ってきてるんですけど、この熱くて体力を使った後はちょっとクラフトビールじゃなくてスーパードライだなとそれ間違いないと思います。はい、行きましょう。じゃあ今日楽しみましょう。ありがとうございます。お疲れ様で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 す。札幌クラシックもいいですね。お疲れ様です。50% オフします。最高です。うん。むちゃくちゃ美味しい。旅する勝間岳。せっかくボイラーをつけてねシャワー浴びれるなんて言ってたんですけど、もう今ちょっと ご飯食べたら熱くなっちゃって水シャワー浴びます。さっぱりしました。最高ですね、やっぱりシャワー浴びられるって。このね洗い流しもなんですけど、めちゃくちゃもうガンガン洗えるし、やっぱりアメリカのこの水がね使えるっていう量の豊富さ最高でございます。いっぱいやります。こちらですね、ホップスケでございます。新作飲みます。あ、いいっすね。うまい。もしかしたらこういう時風ない日は遊べますよね。あ、涼しい。あーすごいすごい。こんな虫がいたら嫌だな。うわー、舐めた舐めた。雨に打たれる。よし、はい、今日は4組で来ております。こんな感じでね、結構大きく使って3500円ってめちゃくちゃいいなと。本当に自由度が高いですね。こんな感じで四季さんあって、縄さんの止めて、で僕と小屋田カンパニーさんで両サイドあって、真ん中にね4針こんな感じでつけてるという感じで、贅沢に使ってこれで3500円、格安でございます。自由度無法地帯なんて最初言っちゃってすいませんでした。もう地帯まだ感じられておりません。最高です。なんとですね、縄さんが C 社を持っているということで、見てくださいこちら。今から C 社をやっていきたいなと。縄さんありがとうございます。縄さん C 社持ってますと。持ってます。なんか持ってきましたね。エスケープです。 WCB を持ってきました。ビアゲンビレッジですかこれは。やばいですね。ホップスケうまいっす。ありがとうございます。ホップスケうまいです。無法地帯になっちゃうみたいなことですけど、僕たちが無法地帯にしないように気をつけないといけないということですよ今日は。間違いない。貧粛のねコメントは僕もいらないんで、本当にやめてくださいということで気をつけます。夜の部分は映さないようにします。とりあえず新車を作ります。キャンプと新車最高じゃないですか。最高っす、ね、でクラフトビール。クラフトビール完璧っす。旅する勝間岳。ちょっとですね、酔いもいい感じになってきましたので、モトスコキャンプ場をですね散歩してみたいなと思います。キャンピングトレーラー村でございます。結構ねキャンピングカーとかキャンピングトレーラーがねいっぱいいるなというのがびっくりしたんですよね。見ていただきましょう。はい、あそこにも桜バンコンですねありますし、向こうにはアドリアですね。ありますね、アドリア。そしてこちらはジェイコですね。アメリカンが2台あるということで、すごい結構キャンピングカーがいっぱいいるんだなっていう感じでございます。いいですか。北条さんがいらっしゃっております。以前ビアゲンビレッジも来ていただいたんですけれども、ジェイコ村です。
すいません、旅する勝又家をやらせていただいております。皆さんこんな感じで、イベントで株を割った千葉です。あ、そうだ、ちょっと勝手に動画載せさせていただきました。すいません、俺それ見た。勝間さんです。ちょっとひげ生えちゃったの。そう、いつもそうでね、油断しちゃってます。すいません、ありがとうございます。お邪魔しました。トレーラー見学してますね。トレーラー見学。ああ、すいません、そうなんです。どうしたんですか。いや、これに今 0% なんで、僕から充電しよう。あ、ちょっとすごい。パンダちゃんの弱点があって、はい。これ100やめてください。そんなこと言うと、小さい人たちがいいので、中華製嫌いの。今 C ライフさんにお伝えしてて、大丈夫ですか。改善しましょうとなってますので、はい。弱点教えてください。はい、弱点がですね。はい。このトレーラーを充電するシステムが、もともと 200V なわけです。はいはいはい、そうですね。で、それを日本仕様にするために、100V 入れて、トランス回して、200にしてるんですけど、うん、その、今、延長コンセントめっちゃ長い場合に、はいはい、電圧効果が起きちゃって、うん、電圧が下がります。ダウンするってことですね。で、その時に、100を200でやると、1V 下がったら 2V 下がるってなっちゃうので、電圧効果の影響を受けちゃって、はい、今回の場合は100入れてるんだけど、はい、結局起動できないってなっちゃって、充電もされないし、はい、他の器具も使えない。使えないしっていう、その、とにかく、起動しないと何もできないってすごい。確かに。しかも元のそのボルトが、もともと95とかできちゃってたら、はい、あ、そういうことです。めっちゃ困るっていうことですね。でも大体それなのありがちじゃないですか。ありがちなんです。だからそこに。それどうやって解決するんですか。なので今解決したのがこちらに答えがありまして。答えがあるんですね。はい。おたねを返すということ。これおたねで返すと、ちゃんと100ボルト出るから。そういうことです、そういうことです。これすごいデメリットですね。デメリット。使ってみてっていうこと、はい。それ言っちゃいけないかもしれないけど、まあ今の話も分かる人がいるかどうか分からないけど、そうですね。多分 10% の人しか分かってないかもしれないですけど、パンダの弱点がだんだん出てきたということで、はい、そういうことです。ポタ電は絶対一緒に買ってねっていう。となります。まあでも大体みんな持ってますからね、ポタ電は。はい。絶対あった方がいいと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。次、縄さんのなんかキャンピングトレーラー見させていただきます。ちょっと動画の尺が足りなそうなので、皆さんのキャンピングトレーラーをね、今から覗きに行きたいと思います。よろしくお願いします。コウヘイさんのシケートピックさんのやつは、概要欄からレビュー動画あるんで、そっち見てください。これも概要欄からレビュー動画ある。概要欄が、2年前のやつ。なんかアップデートされてるとことかあるんですかね。アップデートとしては電子レンジです。あ、電子レンジが、はい、あそこに組み込まれてて。もともとガスの FF があったところ。あったところを、もう外しちゃって。外しちゃってってやつですよね。フェントですよね。フェントです。フェントの、もしかしたら今度これ、売りますかもしれないっていう。やりたいなぁ。はい。誰か欲しい方。もうこの時点でね、まあ、売れるかもしれないですけど。そんなことはないか。そう。いいですよ、キャバクラシートで。次のトレーラーがある。次のトレーラーがね。はい。まだ決まらないですね。まだ決まらない。ああ、そういうことですね。キャバクラシートになってて、プチキャバクラですね。プチキャバクラ。プチキャバクラになってて、これが FF ヒーターを灯油に変えたんで。そうです。はい。こんな感じで電子レンジ。外して電子レンジ入れちゃった。入れると。だからもうこの中に入れてたのをなくしちゃったっていう。はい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 。っていう感じになってます、はい。で、こちらがキッチンになってて、キッチンあるけど、ジェットボイル使うっていう。やっぱ湯沸かしはジェットボイルですね。もう全然早い。早いです。早いし楽やし。早いし楽なんですね。これがフェントでございます、皆様。見てください、これ、はい。UL と同じスタイルですよね、ねホビーで言うと、はい。で、中に、この、キングベッドになるような。はい、ただ、ここの間すごい寝づらそうですね。寝づらいですね、3人ですね。3人ですよね。ちゃんとここに収まるような感じじゃないとっていう。はい、ただこれね、就寝人数稼げるとするんだったら。まあでもうちここで普通に4人寝ちゃうんで。4人誰か挟まってるってことですね、はい、あの間に。逆にそれぐらいが。が気持ちいい子もいるっていう。っていうスタイルの、なわけでございました。だからエアコンも電子レンジもフル装備なんで。そうですね。はい、確かに。欲しい方あったら。鉛200アンで。ええー。調子はいいです。うん。まあただ、まだ売らないよっていう。まだ売らないです。次のホビーがね、ホビーじゃない、次のメントが。出てこれば。出てこれば。はい、売りますに。これいい車ですよ。しかも、某車会社のスーパーメカニックなんで。はい。タイヤも今年変えたばっかり。うわ、素晴らしい。はい。欲しくなっちゃうっていう。タイヤは2年に1回僕変えてますんで。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。旅する勝又家。今ね、ぐるっとね、若干一周させていただいたんですけれども、めちゃくちゃ穏やかな。皆さん穏やかにキャンプされてて、なんかね、口コミで無法地帯だなんて言われてますけど、最高です。またここ来たいなっていう。全然来たいっすよこれね。めちゃくちゃいいかなと思います。最高でした。
どうもビールアゲンブリューイングのコウスケです。ミキです。よろしくお願いいたします。お願いします。本日はですね、旅する平時いや別に低くならないですけどちゃんと入って見切れてないです。本当ですか。見切れてんのかな。まあしょうがないね、大きいからね。何センチでしたっけ。179。あ、179センチで180ってサバを読まないところがね、また現実だなと思うんですけれどもはい、すいません。こちらでございます、旅するヘイジーでございます。うちのヘイジー IPA、まあ一番のね、いや、レシピなんじゃないのかな、ないのかなと思います。今回のは美味しいですね。今回のは美味しいですね。今回飲もうとか言わないところがね、またね、正直で堅実でね素晴らしいなと思うんですけれども、本当にビールがマジで良くなっているってことですよね。いや本当にもう僕たちもなんか追いつけないぐらいの感じでビールが良くなっちゃって、たった1年半でこんなにもう今でこういい匂いだからね、うん、これは本当に乾杯です。します。もうオレンジ感とか、うん、あとトロピカル感もあります。めちゃくちゃいいじゃないですか、うん、めちゃくちゃいいじゃないですか。今回の、はい、レシピなんですけれども、ペールエールモルト、エクストラペールエールモルトを主体にしまして、あとハニーモルト、ハニーモルト、あとフレイクドオーツ、フレイクドウィートですね。オーツ、あと少しだけサワーモルト使ってます。ホップですね、シトラ、モザイク、ギャラクシア、マリロということで、虫ですか、はい、はい、が入って、もう本当にね、完熟フレッシュオレンジジュースみたいな、本当にちょっと長い完熟フレッシュ、フレッシュ完熟、完熟フレッシュ、完熟フレッシュオレンジジュースみたいな感じにしようと思ったんですけれども、本当にねターゲット通り、本当にそんな感じで、ね、オレンジ感がある、シトラス感があるヘイジに仕上がったなと、まあ、できるだけこうニューイングランドに近づけたいというか、うん、僕たちもその結構ヘイジ疲れ自分たちがねしちゃって、もうトロピカルでボディが強いみたいなのはどうです。いやちょうどいい感じで、ね、重すぎなく、重すぎなくたくさん飲める。そうだね、ヘイジーだけど、まあ、たくさん飲めるか、うん、たくさん飲める、はいはいそんな感じのヘイジーになっております。 ほとんど、ね、苦味もなくて、うん、まあ、ちょっとオレンジの渋みみたいな感じのが若干最後に来るかなっていう、でもそれも嫌じゃない感じのヘイジー IPA になっておりますので、ぜひこちらもですね、飲んでみていただけたら嬉しいなと思います。チルワールプールっていうね、うん、ワールプールって工程があるんですけれども、だいたい温度が80度から95度とかぐらいなんですけど、僕たちはそこをですね76度まで落として、まあ、苦味がつかないと言われている温度帯ですね、でアロマだけ抽出できると、アロマオイルだけ抽出できるという温度に下げて、ワールプールをしているので、まあ、深みのあるアロマがついているんじゃないのかなというところも必見でございますので、ぜひ飲んでいただけたら嬉しいと思います。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。じゃあね、バイバイ。そんな感じだったっけ？多分